ここが我々の聖地として医療を新しい医療を発信していく場として最もふさわしい場だと。今日報道陣向けに公開されたのは、再生医療などの先端技術を病院や企業などが共同で研究し産業化する拠点となる中之島クロスです。施設の中には京都大学 iPS 細胞研究財団や高度な実験設備を賃貸契約で利用することができる三井リンクラボ中之島が入居します。運営する未来医療推進機構の澤芳樹理事長は、大阪をさらなる医療都市に成長させ、世界に通用する施設にしていきたいとしています。中之島は今大阪の中でも特に再開発が著しい地域の一つ。その息遣いを感じたい、島を歩いてみることに。まずは中之島といえばここ、中央公会堂周辺は文化施設が多いエリア。去年11月歩行空間が整備されました。こちら中央公会堂なんですけども、こう広場が整備されてますね。気温が上がる中、取材班は島のほぼ中央部へ。あ、こちら見てください、美術館がありますね。黒い建物ですごくインパクトがあります。大阪中之島美術館の西側にオープンするのが、先ほどのニュースで紹介した中之島クロスです。ところで皆さん、この辺り何があった場所か覚えていますか？1980年の地図にその答えが。そう、阪大の医学部があったんですよね。さらに島を進んだこの辺り、地面の下には大阪駅から地下を通って新今宮駅まで結ぶ新路線、なにわ筋線中之島駅の予定地が。そして、中之島5丁目なんですけども、大規模な工事が行われています。西の端はまさに開発の真っただ中、高層マンションなどが建設中です。埋め北とともに大阪に活気を取り戻す両輪となるのか、中之島の再開発に期待が高まっています。